あるあるさんです。今回もこちら高崎市にやってまいりました。観音山から見えるこの高崎市はとても綺麗です。皆さんもぜひこちらに来てみたらいかがでしょうか。道に迷った時はこの足跡を目印にたどっていってください。それとどれ？それとこれ。あ、はい、了解しました。BTS のメンバー、ジミンさんのお父さんが手掛けるアパレルショップ、ジミレニアルのある高崎市にある高崎白衣観音に来ました。実はこの観音様のありがたいご利益をもらえるということで、こちらの観音様の形をしたモナカを BTS とジミレニアルのますますの成功とご活躍を願い、メンバーの数だけ7人分を購入しました。またこちらの名物おかみの動画もあります。よろしくお願いします。あ、じゃあ味噌で2本でお願いします。はい、はい、はい、大丈夫です。中央銀座通り、今はひなびた市商店街になっていますけど、はいはい、高崎市役所の北側が一番のにぎわいの場所でしたので、はい、そこに大正6年からあります、はい、で私たちが3人、私たち夫婦が3代目で、はいはい、11月18日のこのブラブラサタデー、はい、中本俊さんと温水さん、高橋ひとみさんはちょうど定期日の取材のご依頼だったので、あのその時に私はいつもここにいますから、で主人は本店にいますから、じゃあ3代目の奥様がこちらのお店をやってるって営業されてるってことですよね。そうなんです。なるほどね。弱って、あのはい、お参りは済まされたんです、ね、あ、そうです、今行ってきて、はい、お疲れ様でした。でこれからあのちょっと本当に初めてだったんですけど、はい、その観音もなかのネットで見たんで、ちょっと本店じゃないと売ってないのかなと思って。なるほど、ここで大丈夫です。あの2月の5日に、はい、帰れマンデー行けたいっていうので放送されてですね、はい、あのここでちょこっと映させていただきます。あ、そうなんですね。はい、11月、去年の11月18日は本店の撮影でしたけれど、あのそこにわざわざ行っていただかなくても大丈夫です。あ、こちらでも買えるってことですもんね。はい、はい、そうです。お様のご慈悲をいただくという縁起物ですので、縁起物ですね。そう思ってあの召し上がってください、はいはい、商標登録してということは日本で唯一ということなんですけれど、商標登録して72年前から作っています、ですので、はい、いかにも高崎観音行ってきましたそうですよね、はい、もうここ以外しか作ってないんですか、あのその観音もなか自体は。はい、商標登録イコールあの、うちの和菓子屋観音屋だけということですので。結構外国人の観光客とかもこういうの買われたりしますよね。タイの方とかも買ってくださって、でそれを何ですか、 Facebook とか、はい、とにかく SNS で見て、はい、来たんだ、YouTube 見て来たんだ、はい、みたいな方もいらっしゃいます。そうですよね。はい、読んで、読んであのいただきますので、まあ楽ちんだこと、まあ、そうですよね。そんな感じです。あの写真とか動画ってあのネットとかで上げても大丈夫ですか？はい、もちろんです。どうもありがとうございます。12日までの賞味期限のものを、はい、あえてご用意しました、はい、なので感覚的には召し上がっていただくときこんな感じ
と思っていただければいいかと思います。どうぞおかけになって待っててくださいね。すいません。はいはい、これお持ちしますのでね。 ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、どうぞ。これなので、あ、どうぞおかけください。すいませんです、申し訳ない。すぐに、あ、全然大丈夫です。ここで、ね、こんにゃく取ってもいいですか。すいません。あ、全然こんなのでいい。あ、もう全然全然こんなのでいいんでしょうかっていう。向かいのところですか、今日休みのところ。いやあちらに漬物屋さんは365日駐車場になっていますから、お休みなしです。まあ年末は2週間ほどお休みですが、あちらのバス停の奥右側にあります。ちなみにそっちの駐車場は無料だったりするんですか。やっぱ有料なんですね。無料は植物園歩って15分かかりますね。すいません、はい、どうぞ。うわ、すごい匂い、ね、直したいところ、はい、頭だね。頭と腰とか背中とか全部じゃん。気づき、いや、じゃあそんな観音様食べちゃったらバチッとって方もいらっしゃいます。そうですよね。はい、しかし観音様にお参りに行かれると観音様の中に入ってご慈悲を、パワーをいただきますので、今度は観音様の中に入ってくれますので、もうなるほど、パワーいただきみたいな。そんな感じで、はい、じゃあいただきます。セットの添えてある漬物ですが、はい、山倉でっていうコリコリとした食感の、はい、白身のものです。甘いのと一緒にそういったちょっと漬物的なものがあると、あ、美味しいですよね、かなと思いまして。はい、美味しそう。これ、茶色と白い方で、はい、中って違うんですか。説明不足でした。茶色いのが小豆の味、白い観音様は白あんに白ごま、ごまの味、その2色になっています。2色のお味になっています。2色の味ですね。10個でしたら半々入ってます。半々で入ってて、はい、他は奇数ですので、メインの洞窟観音、あ、そうなんですよね、というところを私が案内するという設定で取材をしていただきました。もう放送されたんですか。はい、2月の5日に終わって、そうかそうか、はい、そうか、見ればよかった、見てなかった。帰れマンデー見っけたいってやつです。サンドイッチマンさんお二人と中山秀ちゃんと井森さんと、はい、最高のメンバーじゃないですか。で、私が気づかなかったんですが、はい、福士蒼汰さんもいらしたりして、福士蒼汰さん、ね、間近に立ってらしたので全然残念イケメンを見逃しました。え、でも気づかなかったんですか。気づかなかったんです。後取材で写真とか撮りに来てくださった時に、はい、ところで、開けといてください、結構です、ありがとうございます。ブカブカで大きいです。ちょうど7個平面では並べられました、はい、こんな感じでいいですか。あ、もう助かります、ありがとうございます、はい、混ぜて、あ、こっちがごま、こっちが小豆の見やすい方がよろしいですよね、はいはい、ありがとうございます、はい、ではそのように会議で納品させていただくわけです。で、行ったことがなかった高崎市民の私、初めて行ってみましたら、はい、素晴らしいので、洞窟観音もそうですが、庭園も、私が行ったのは5月もみじではないですけれど、それも素晴らしかった。いざ紅葉の時に行ったら本当に素晴らしいんです。これ全然話は変わりますが、はい、滝平二郎さんの切り絵を、はい、使わせていただいています、はい、うち初代の時にですね、はい、まだ無名だった滝平さんが来てくださり、まあ、全国放浪の旅です。それから家族ぐるみの交流が始まって、はい、お宅は使っていいですよということで許可をいただいて、長らく使わせていただいています。これ黙って使うと大変なことになりますので、はい。